マツダって広島の血が濃いっていうんですかね。だから難しいものがあったら取り組んじゃう。例えばロータリーエンジンっていうのはマツダしか作ってないですよね。やはりこのエンジンが一般のエンジンより優れているんだよということを証明するにはルマン24時間レースまさか勝つとはっていうのが正直な気持ち。ガイナダ精神っていうのは決して諦めないとか突き詰めるとか、英語で言えば can do ですね。未来はエンジンの燃費を世界一にすることにこだわってるんです。でも我々のやり方で軽くてちっちゃなエンジンと軽い車体とすごくかっこいいデザイン、これを合わせればまた新しいスポーツカーの価値って生まれそうな気がしますね。